うまそう。お腹すいた。いただきます。いただきます。お疲れ様でした。お疲れ。ブロッコリーがあるよ。最高すぎる。いただきます。カツがやばいな。いやバトンやんこんなん。いただきます。うまっ。梅梅と春菊。ちょっとやめてみてこれちゃん。一口でいった。どこから食べる？わからん。真ん中ちゃう。真ん中の？知らんけど。手端や。いやー、うまそうすぎる。あ、やばい。うん。うまっ。なんかいただきます。意外にね柔らかくなってる。懐かしい。うまっ。
す